なんでこう受胎告知やたら書かれてるかっていうと、そのぐらいまあこれ重要な場面なんですよ、はい、これキリスト教にとってはね。でじゃあそれがどういうふうに書かれてきたかっていうのをちょっと見ていこうと思うんですけれども、まあ、俗にこの受胎告知は5つの場面からなると言われてるんですよ。へえ、そうなんですね。そうなんですよ。あのまず最初が、サルターティオって言って挨拶、さっきの来てアベグラティアプレナっていうとこですよ、はい、ガブリエルが挨拶の場面で、2番目がコントルバティオって言って、あの何ですかってマリア様が困惑する場面で、3番目にあなたは聖霊の力によって神の子を身が生まれましたっていう、これが受胎告知ですよ。3番目これがアヌンティアティオ告知で、4番目がインテロガティオっていう、あの質問とも、クオモド説明とも言われてるんだけど、どうして私は所有なのに子供を産むんですかって、それは聖霊のあれですよと、神にできないことはありませんよっていう、まあ、その質問と説明の場面、ね、で5番目に分かりましたと、私は神なしためですと受け入れる、このアクセプタティオ受容の場面、こう5つの場面からなると言われてるんですけれども、はい、まあ、実際はこれ維持同図法で1画面にいろんな場面が書かれてるから、例えばこのファンエイクのこれなんかだと、最初のこのサルタティオ挨拶じゃん、アベグラティアプレナ、はい、でこれあのエッケアンキラドミニはこれはもう5番目の受容じゃない、そうですね、だ最初と最後がもう1枚の画面に描かれちゃったたりするんだよね。でこのレオナルドのこれとかも、一般にはこの3番目のピークである告知の場面って言われてるんだけれども、これ質問してる場面のようにも取れるし、最終的に受け入れた場面のようにも取れるっていう、いろいろ取れるってことだよね。でゴシックの回でやったシモネ・マルティーニのこの受胎告知、これね、これすごく見えにくいんだけど、ここに金字に金の盛り上げた字でアベグラティアプレナ、でちょっとマニアさんも驚いてる、これはだからもう最初の挨拶だね、サルタティオの場面、はい、で受胎告知の画家とも言われるフラ・アンジェリコ、フラ・アンジェリコのこのサンマルコ修道院にあるこの絵、これはマリア様がの胸の前で手をクロスさせてる、これは受け入れた印、へだからこれが重要アクセプタティオの代表的な絵というふうに言われているんだけれども、他は分からないやつが多いですよ。じゃあこのレオナルドはどれ、これと似てるじゃないのって、うん、ポーズが違うだけじゃないのみたいなあるわけですよね。でそれに比べてこの2番目 あのコントルバティオ困惑、マリア様がびっくりしてるっていう、これは分かりやすいんだよ、この場面だけが分かりやすいんだよ。でこれ例えばボティチェリ、お確実に驚いてるでしょ確実に驚いて困惑してるでしょ、マリア様ポージングが、うん、ボティチェリがね、これね師匠 あのフィリッポ・リッピー、フィリッポ・リッピーがこのスタイルを描いてるんだよね。ほらこれもマニアさんは腰が引けてるやつ、もう文字通り腰が引けてるんだよ。そうですね、うん、こういうコントルバツよってあるんだよね。でちなみにこれ近代に入ってラファエル電波のダンテ・ゲブリエル・ロセッティが描いた時代告知なんだけど、これを見るとこれもうマニア様困惑してる、怖がってるように見えるんだけど、これ実はタイトルはエッケ・アンキラ・ドミニっていうタイトルなんだよ。だからいわゆる受容、受け入れてるっていうタイトルがついてるんだけど、この絵発表した時すごい叩かれたんだけど、もしかしたらこれ受け入れてる顔じゃないよっていう、そういう批判もあったのかもしれない。でこの困惑してるマリア様の最たるものみたいなのがあるんだよ。お礼は最たるものだと思うのがあって、いや、ね、ベネツィア派のマニエリスム期のベネツィア派の画家でロレンツォ・ロットって人がいるんだよ、はい、でその人が描いたレカナーティの受胎告知っていう絵があるんだけど、こちらです、
おめっちゃ驚いてるからもう逃げてるでしょ。うん、もう逃げてる。驚いてビビってます、ね、もう逃げてる。でついでに猫も逃げてる。あ、これ猫はこれ悪魔の象徴なんだよ。へえ。神が来て天使が来たから悪がこう逃げてる。あ、悪も逃げてるけどマヤ様ももう逃げてる。驚きすぎっていうね。すごい、神様まで出てくるって珍しいくない、うん、これはちょこちょこある。あ、そうですか、うん、神様まで出てくるのはちょこちょこ、あるね。受胎告知って大きく分けてマリア様が落ち着いてるのと腰が引けてるのと2パターンあるっていう、大きくはそれは覚えておいていいんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。